太ったんです。2週間後にまた体重を測定してまた取りたいと思います。お酒減らそうかな。あ、そう、お酒、ごめん、お酒も減らします。うん、はい。さあ、始まりました少量チャンネルの翔太です。今日はですね、2週間前の動画にも伝えたと思うんですけども、ダイエットの結果発表をしたいと思いまーす。で、まあサムネイルを見てくれてる方はわかると思うんですけども、実はですね、僕体重2週間で6キロ痩せることができました。さっきね、体重計乗ったんですけど、その模様をちょっとお見せしたいと思います。じゃあとりあえずりょうさんに撮ってもらったので乗りたいと思います。はい、はい、お願いします。はい、お、見えるかな。 77.25 ですね。ね、ってことは 77.25、約6キロすごい痩せました。すごいね。ありがとう。はい、というわけでですね、もともとの体重が 83.3 から、77.、まあ、約6キロ痩せることができました。これからどうしてこういう風に痩せれたのかっていうのを説明したいと思うんですけども、ただまず一つ忠告があって、急激に体重を痩せるっていうのはあまり体的には良くないっていうことなので、その緩やかに痩せていくのが一番ベストなんじゃないかなと思うので、僕の見解でどうして6キロ痩せれたのかっていうのをお伝えできればなと思ってます。ニョニョ。で、まず最初に毎日、この2週間毎日してたことをお伝えできればと思うんですけども、まず一つ目は、携帯のメモ帳とかに毎日食べたもの、そして体重を記録してたんです。実はそうすることによって、まあ、食べ物とかだったら、この日あこれ食べ過ぎだなみたいな、これを直せばいいかなみたいな感じで、食生活を見直すのが一番かなと思ったので、そういう風にしてみました。で、次、体重ですね。体重に関してはやっぱりちょこちょこ測るのが一番いいのかなと思ってます。あと、もう少し痩せたいなって時はもうちょこっと頑張るみたいな、そういう感じができると思うので、なので体重はそういう感じで毎日測っていきました。あとですね、僕は毎日ヨーグルトを食べることをしてました。ヨーグルトは結構僕は好きなんですけど、やっぱなんかお腹の調子を良くする感じになったので、ヨーグルトは毎食食べるように心がけました。水、あれ、その前の動画でも伝えたと思うんですけど、水を自分に合う量、まあ2リットル以上ですね、飲むように意識をしました。あとはお酒、お酒は僕はもともと毎日飲んでた人なんですけども、週1回ぐらいに収めました。完全禁酒っていうのはちょっと苦しいので、そういう感じで毎日飲まないようにしてるのが一番いいのかなと思って、そういう感じにしました。毎日のルーティーンはこんな感じでやっていきました。で、たまにやったこと、まあ週3回4回かな、やったことといえば、家で痩せる、なんていうのかな、YouTube とかで見て体操みたいな、まあハンドクラップもちょこっとやったんですけど、それ以外にもちょこちょこやったりして汗かくようにしてました。で、あとはなんだろうな、あとなんかこれが良かったのかはわからないんですけども、僕味噌汁を結構毎日じゃないな、週それこそ 2,3 回飲むようにしてました。でもそれが効いたのかどうかわかんないんですけども、とりあえず痩せられるようなものを徹底的に調べて、痩せられるっていうか健康な状態に変えていこうという感じにしましたね。で、もともと俺はもうパスタが大好きだし、もう炭水化物大好き、好き、太るものが、太りやすいものが好きなタイプだったので、それもちょっとちょこちょこ改善していって、
まあ、週に2回とか3回ぐらいに収めていって食生活を見直していった感じですかね。で、実はそのダイエットの途中の映像を一応撮っていたので、そちらも一緒に見ていただければと思います。どうぞ。終了。はい、おはようございます。まずダイエット生活1日目です。今の時刻が10時です。で、僕は今から動画の編集をしようと思ってます。朝ごはんは基本あんまり食べないんですけど、スープを飲むようにしようと思います。体を温めてやることをこなしていこうと思います。で、その編集が終わり次第、ちょっと動くやつをやろうかなと思ったりしてます。それでは頑張ります。はい、というわけで、編集が終わって今3時ぐらいかな。まだ昼ご飯とかも食べてないんですけども、俺思ったの。今までさ、ジムとかそういうとこでめっちゃダイエットで頑張ってた時期とかあるんだけど、でもジムでめっちゃ疲れるのね。疲れて、で、そしたらもうめちゃくちゃご飯の 量が増えたりしてて、で、結局太っちゃうみたいなことを何度も繰り返してきたから、ってことはもう疲れやすくしないで、極力楽をしてって言い方はあれだけど、無理せずに痩せていくのが一番ベストだよね。そこまでストイックにならずに規則正しい生活をしていって痩せていこうと思ってます。疲れた。暑い。ちょっとしか踊ってないのにめっちゃ汗かいてる。でも全然動いてなかった証拠だよね、きっとこれが。っていう感じで、ちょこちょこ気分転換に動ければなと思って、これからもやっていこうと思います。1日目を終わりました。さて、1日目どう体重が減ってるのか。昨日が 83.1 だったので、それがどう変化してるのかちょっと見てみたいと思います。いいよ。82.20。 え、ほんとだ。1キロも痩せたの。まあ 900g かな。すげえ。今日ずっと水飲んでたの。そしたら、もうめっちゃ何トイレめっちゃ出るから、それでちょっと減ったのかなーって思って。そうかもね。ね、すごい。ちょっとあとはちょっと運動したりとかしたので、続けていきたいと思いますね。はい。少量って言ってるだろ。いきます。はい。お、いや、すごいね。うん。お、見えるかな。 77.25 ですね。ね。ってことは 77.25、 約6キロ。すごい。痩せました。イエーイ。すごいね。ありがとう。はい、というわけでですね、こんな感じで僕は痩せていった感じです。はい。まあ定期的に僕はダイエット継続していこうかなっていうふうに思っていて、まあもともと僕その10代とかは60キロ台だったので、もうあとまあそこまでいかなくていいけど、70前半ぐらいになったら一番理想なのかなって思ったりするので、まあ僕は継続してやっていこうかなと思ってます。というわけでこんな感じですが、まあまた半年に1回とかそんぐらいで今どんな感じなのかをお伝えできたらなと思ってたりします。はい。というわけで今回の動画はここまでにしようと思います。翔太頑張ったねって思っていただけたら、高評価のボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。バイバイ。